左乳、象、赤茶碗、10代吉左衛門、四季、これ。楽吉左衛門、6代左乳の赤茶碗を10代探乳が極めております。因もあって、まあ、探乳の筆跡で良いだろうと思います。はい。楽吉左衛門の茶碗は、やっぱり台が若くなればなるほど難しくなりますね。こういうヘラ目、楽吉左衛門では左乳くらいしか使いませんね、これは。なのでね、多分大丈夫だと思うんですが、中はね、こう、緑色の葉片が出ています。7代長乳なんかもね、こういう葉片出しますね、時々。で、これまあ、傷、直しないようなんですよね。で、本物であればもう大変貴重なお茶碗とね、なります。高台に印はありませんね。まあ、どこにもないですね。左乳だと、印のない品物の方が多いんじゃないでしょうかね。こちらの購入原価が84,800円です。本物であれば安いですよ。まあ10万。今、現在の相場で本格オークション出して15万円スタートでしょうかね。それでも売れ残ることはあると思うんですね。ちょっと10年前でもこれが15万円でっていうのはちょっと考えられませんけども、今はそれがありますからね。それはそれに従ってやっていくしかないですね。ここがちょっとね、まあ、剥がれがあります。でもね、本物のような気がしますね、これは。ネットオークションでね、画像だけ見て買うので怖いんですけども、届いてみてこれは大丈夫だなっていう気はしました。なので、期待しています。頑張ってきてね。